一つジャンルのゲームの実況をしている人が他の有名ゲームをしても再生取れる予報がありますか？現状再生数が3割ぐらいになります。その、どういうファンがいるかって話で、このゲームが好きだからそのゲームの動画を見るっていうファンがいる場合の場合、そのファンが多い場合は、ゲーム変えると興味ないから見なくなるんですよ。例えばその僕はクラッシュロワイヤルっていうゲームをちょこちょこやってるんですけど、なのでクラッシュロワイヤルの動画上手い人がやってるんだったら見るんですけど、じゃあそのまあドズルさんってクラッシュロワイヤル上手い人がいるんですけど、じゃあその人の動画を見ますと。で、僕が全然興味がない、じゃあなんかあの恋愛シミュレーションみたいなのをドズルさんがやってたとしたら僕は見ないんですよ。だって興味ないもん。なのでそのドズルさんファンの人であれば、じゃあクラロワを見るし、そのドズルさんが恋愛シミュレーションやってキャッキャフフしてるのも見るかもしれないですけど、僕が興味があるのはクラロワであってっていうことなのでその自分の持ってるファンっていうのが自分自身のファンなのかゲームのファンなのかっていうので、でその自分のその動画のゲームのファンで最初来るんですよ、大体検索でね。でもそこの動画を見て、あ、この人面白いなって思わせて自分のファンにいかに切り替えるかっていうところをやらなきゃいけないんじゃないかなと思います。なのでまあ、僕、例えば、じゃあ、ゲーム実況やりますっていうので、ゲーム実況やって、なんだろうな、この話のオチを考えないで喋り出したな。で、そこで、じゃあ、この、じゃあ、クラロワを僕がやって、クラロワファンの人が来たとしても、多分僕が、じゃあ、1時間半、ダラダラ喋ってるような録画を上げたとしても、再生しないと思うんですよ。だって、その、僕のクラロワテクニックが見たくて来てる人なわけだから。なので、そうじゃなくて、その1時間半ダラダラ喋る方に人を呼びたいと思うのであれば、そのクラロワの中でいかに面白いことを言うかっていうのをやらなきゃいけないんですけど、でも別に僕1時間半の間面白いこと言ってないんですよね。